があります。ご注意ください。
扉が閉まります。ご注意ください。次は西野町です。西野町です。出口は左側です。扉にご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。めっちゃやるよ。綺麗すぎて。次は八幡前です。八幡前です。出口は左側です。扉にご注意ください。
ます。ご注意ください。次は中松江です。皆様、車内での携帯電話のご使用はマナーモードの設定の上、通話はご遠慮ください。また、優先座席付近では混雑時は電源をお切りください。ご協力をお願いいたします。中松江です。出口は右側です。扉にご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。次は東松江です。東松江です。出口は右側です。扉にご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。はい。
次は紀の川です。皆様、めでたい電車たちはいかがでしたか？車内のハート、いくつ見つけられましたか？車体の横にもハートがついているので、降りた時に探してみてくださいね。あなたの願い事、どうか叶いますように。本日はただ中野線をご利用いただきありがとうございました。またのお越しを心よりお待ちしております。めでたい電車たちはこれからもあなたに幸せを運びます。ご利用のお客様はお乗り換えください。出口は左側です。扉にご注意ください。
日も南海電鉄をご利用くださいましてありがとうございました。和歌山市です。難波和歌山港方面と JR 和歌山行きはお乗り換えください。この電車は当駅までです。お忘れ物をなさいませんようご注意ください。出口は右側です。扉にご注意ください。